はい、こんにちは。中学受験さくらるチャンネルの滝川直樹です。今日は復活、これだけで中学受験できます。中学受験算数基礎講座、平均について、基本的な問題からやっていきましょう。この中学受験さくらるチャンネルは、私滝川直樹が35年間の塾業界の経験とノウハウを全て公開していくというチャンネルです。よかったらチャンネル登録、そして再生リストにも飛んでみてください。一から勉強しても十分合格までいける、夢のような動画に数々出会えるかもしれません。さあ、では早速やってみましょう。4回のテストの点数が66点、77点、53点、82点でした。5回目で何点取れば5回のテストの平均が74点になりますかというパターンですね。さあ、じゃあ、4回のテストの平均が66点、77点、53点、82点とあるわけですから、さあ、この人4回目まででこれだけ取ってるわけです。66たす77たす53たす82点取ってるわけですよね。ですから、60、70、50、80、130、180の212、6、13、16、20。ちょっと少ないね。13でしょ ?18 でしょ ?26 か、260か。262、6、7、13、16、18。あ、こっちも間違った。18。278点取ってるわけです、もう。ね。さあ、じゃあ278点、取ってるわけですけれども、じゃあ5回目で何点取れば74点に平均をしたいかというと、まあ、平均を74にするにはね、 74×5 点取ればいいわけです、ね、74点を5回全部74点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 ってなるようにすればいいわけですと、4522繰り上がって7535、370点取ればね、いいわけです、ね、さあ、今278点これまで取っていて、5回目には370点にしなきゃいけないということは、あと370-278、結構取らなければいけませんね。 370-278 は92点取らなければいけない。あと92点取るわけです。さあ、じゃあ同じパターンできそうだったら動画止めてやってみてください。5回のテストで80点、90点、87点、93点、84点でした。6回目のテストで何点取れば平均85点になりますかということですね。さあ、じゃあ5回目までで全部で何点取ってるのか。80たす90たす87たす93たす84は80、90、170、250、340、420で、1の位が00712164、436点取ってますね。さあ、もう5回目までで436点取ってるわけです。さあ、6回のテストの平均を85点にするには、85回点を6回取ればいいわけですから、6530、6818、510点あればいいわけです、ねね、で、今436点持ってるわけですから、あと 510-84 は510-436だね。すいません。436。510、436。47。さあ、74点取ればもう85点の平均に届くわけです。ね。これまでの合計を出して、目標の合計を出して引いてください。いいなと思ったらチャンネル登録お願いします。では、今日はここまでにしましょう。